ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。これまでこのチャンネルでも見てきたように、世界中には不思議なものがたくさんあるわよね。そうだな、まだまだ紹介しきれてないくらいだ。それで、いろいろ気になったんだけど、謎とは言っても私たち一般市民が知らないだけで、その界隈とか学者さんたちは結構知ってるみたいなのも多いと思うのよ。それは確かに否定できないな。一般に知られていないだけで、すでに解明済み、あるいはそこそこわかってるというものはあるぜ。そこでなんだけど、学者さんもよくわかってないガチの謎って面白いと思うのよね。そういうわけで今日はそういう話をしてほしいわ。霊夢からのリクエストなんて珍しいから、じゃあ今日はそれを採用しよう。というわけで今回は学者を悩ます謎の異物ということで5つ解説していこうと思うんだぜ。ゆっくりしていってねー。1. 幻の島アトランティスの異物？まず一つ目は幻の島アトランティスの異物だぜ。アトランティスって、幻の大陸とか超古代文明とか言われているあれ？ああ、そのアトランティスだ。大西洋に沈んだとされている幻の大陸だぜ。非常に進んだ文化や政治体制、科学技術を持っていたとされるところで、人類の求める理想国家として、古代ギリシャの哲学者プラトンによって紹介されたんだ。幻ってことは存在しないものってことよね？少なくとも、現時点では、栄華を極めたアトランティスも次第に堕落してしまい、死神ゼウスの怒りに触れて、一夜にして海に沈められたとされているんだぜ。そんな最後をたどっていたのね。どんなに進んだ文明でも、心が貧しくなると終わりを迎えるしかないってことかしら。それで、見つかったアトランティスの異物って何なの？というか幻の大陸の異物とか、どこで見つかったの？イタリアのシチリア島近海、2600年前のナンパ船から発見された。それは伝説のオリハルコンらしき合金と当時の異物の数々だったんだぜ。オリハルコン、それこそただの伝説じゃないの？オリハルコンといえばアトランティスに存在すると言われている伝説の金属で、いろんなアニメ、漫画などにも登場するんだが、大抵は神が与えた最も硬い金属をベースに様々な設定が付与されているみたいだ。実際に伝説として語られるオリハルコンもそんな感じの金属なの？いや、アトランティス伝説に登場するオリハルコンは硬さや丈夫さを売りにはしてない。そもそも武器としては加工されておらず、壁や柱、装飾などに使われていることから、希少価値の高い金属としての側面が強いみたいだぜ。そうだったのね。創作物では剣とか防具とか戦闘用のアイテムに加工されてるイメージだから、てっきりアトランティス伝説の中でも、そういう使われ方をしているのかと思ったわ。ところでオリハルコンって、実際は何の金属だと考えられているの？オリハルコンの正体に関しては、まだまだ議論の余地があるところで、名前がギリシャ語の山の銅から来ていることから、銅系の合金説が有力だな。あるいは、希少価値の高さから宝石や貴金属、シルクと見る人たちもいるぜ。そんなものが2600年前のナンパ船から見つかったってこと？というか、オリハルコンが実在したってどういうことかしら？さっきの話にも少し関係するんだが、今のところオリハルコンは、亜鉛鉱石を木炭と銅に反応させて生み出される黄銅、つまり真鍮に似た合金という説が濃厚だ。シチリア島沖で見つかった金属は？分析の結果、銅が 70から80%、亜鉛が 15から20%、ニッケルや鉛、鉄を少し含んでいることが分かっているんだぜ。真鍮といえば銅と亜鉛の合金で、特に亜鉛が 20% 以上含まれているものだし、加工や切削性も高い海錯黄銅とも成分が近いことから、オリハルコンの正体として推測されていたものと、割と近いものが見つかったと思うんだよな。そういえば、オリハルコンっぽい金属の他にも異物が発見されたのよね？ああ、このナンパ船の探査で発見されたのは合金の他にも、古代ギリシャ時代の兜、ヘルメットみたいなものだな。これが二つも回収されたんだぜ。それは実際に防具として使われていたのかしら？一説には、海賊の攻撃を防ぐための実用的な装備品として使われていたと考えられているぜ。オリハルコンインゴットを運ぶ船を守るために、戦える人も置いていたってこと？運んだ後どうするのかはわからないけど、貿易かしら？もしくは、こうした品々自体が神様に捧げられていた供物であるという説もあるそうだぜ。単純な経済活動だけの目的ではなかったのかもしれない。ところで、オリハルコンらしきものが発見されたってことは、間接的にアトランティスの実在も裏付けることにならない？どうしてそんな、歴史的大発見の割に騒がれてないわけ？そこに関しては判断が難しいところなんだよな。アトランティス伝説で語られるオリハルコンが発見されたからといって、必ずしもアトランティス実在の証明になるわけじゃないんだぜ。どういうこと？イギリス人の研究者ジョセフ・ニーダム氏の説明によれば、
古代にはアトランティスで作られたオリジナルのオリハルコンと、古代ギリシャ人が作った劣化コピー版のオリハルコンがあるそうなんだ。だからオリハルコンらしき合金が発見されたからといって、手放しにアトランティスはあるんだって喜べないわけなのね。そういうことなんだぜ。今回、歴史的発見の舞台になったナンパ船は、ギリシャからシチリア島のジェイラという場所に向かう途中で暴風に巻き込まれ、入港直前で沈没した可能性が高い。ジェイラ？職人の作業場も多くあった裕福な町だったそうだ。そこにオリハルコンを運び入れて装飾品に加工していたのかしらね。今回のようなナンパ船は考古学的な発見が見込める貴重な場所であるとともに、シチリア島周辺には、似たような古代のナンパ船があと2つも発見されているんだ。今後の調査次第で、また何か興味深いものが見つかるかもしれないんだぜ。オリハルコンが本物かどうか不明というところで、ちょっとがっかりではあったんだけど、続報を待てってことならワクワクするわね。ただ調査がどこまで行っても、発見されたそれが劣化コピーか本物かは、いくらすごい学者といえど、現代人の私たちに判別するのは至難の業だと思うぜ。いつかこの謎が解けて、オリハルコン合金の成分が判明したらいいわね。オリハルコンの剣とか本当に作れちゃうわけでしょ？これは、ぜひ頑張って調査を続けてほしいものだわ。2、独裁者フランコが愛した聖女の手。二つ目は独裁者フランコが愛した聖女の手だぜ。手、だけ？もちろん、生きてる女性の手思いで大事にしてたわけじゃないけど、想像する絵面は同じだからちょっとあれかもしれないな。その独裁者フランコってどんな人なの？フランシスコ・フランコ・バーモンデ、スペインの軍人であり政治家だった人物だ。スペイン内戦での勝利以降、37年にわたって独裁制を敷いていたんだぜ。なんだか怖そうな人ね。独裁者って言うと、何でもかんでも自分の思い通りに政治をする人を想像するかもしれないけど、彼はそういうわけでもなくて、周囲の意見にもよく耳を傾けたそうだ。政治体制が独裁というだけで、世界史で教わるナチスドイツやファシスト等をイメージするとちょっと違うんだぜ。そんな人が愛した手の持ち主はどんな女性だったのかしら？その手は、アビラの聖テレサという女性のもので、彼女は非常に勇気に溢れた熱烈な女性だったんだ。聖女って言うから、もっとおしとやかな感じかと思ったわ。アビラのテレサ、イエスのテレジアなんて呼ばれたりもする彼女は、数世紀経った今でも結構有名な人物なんだぜ。テレサが生まれたのは、スペインの黄金の産地としても有名なアビラの城門の近く、聖火が門のすぐそばにあったんだが、その環境は彼女に心理的宗教的な大きな影響を与えたと言われている。幼いテレサ少女にどんな影響を与えたの？テレサの家には大勢の兄弟がいたんだ。みんな大好きだったんだが、特に年の近い兄ロドリコとはお互いに大事に思っていた。成人伝も一緒に読んで、成人してからもいつも天国に行くという望みに積極的だったんだぜ。日本人にはあまりない感覚な気がするけど、天国に行くって具体的にどうするの？善行を積むとか？二人はモール人の国に行って首を切られて殉教することを望んでいたんだ。一番の障害が両親の反対だったんだけどな。それはそうよね。いくらなんでも親からしたら反対するわ。だが、二人は諦めずに、いつか実行する日を待ち望んでいたんだぜ。そしてある時、テレサは兄と一緒に覚悟を持って家を出たんだ。それ以降は、アビラにあるカルメル修道院で暮らすことになるんだが、晩年までは、病気で苦しんでいた時代も多かったみたいだな。そうだったのね。でも、親に反対されても諦めずに家を出るとか、それだけ聖人への憧れが強かったってことなのかしら。逸話では1582年の10月4日から15日の間の夜に亡くなったとされている。死因は病気だ。そして、40年経った時にテレサは劣勢されたんだぜ。劣勢？キリスト教の聖人崇敬を行う教会が、信仰の模範となるにふさわしい信者を、死後聖人の地位に上げることを指すんだぜ。それじゃあ彼女の望みは叶えられたってことかしら。教会では彼女を天使のような修道女として崇敬しているんだ。それから、1814年にはスペイン議会にもスペインの貢献者として称えられている。そこまで国を挙げて称えられるって何をしたの？かなりの貢献をしないと、こんなことにはならないわよね。ああ、彼女は生前に修道会の改革を行ったんだ。清く貧しい本来あるべき修道院の姿を提示して各地に修道院を建設し、真の神の道を世に訴えて多くの著書も残したんだぜ。修道院をあるべき姿に戻したってこと？新大陸がもたらした富で狂っていたスペインの反動的な存在だったんだろうな。ストッパーとしてあるべきところに人々を導いた功績は大きいんだぜ。そして聖テレサのご遺体はミイラにされて、聖品の象徴として大事に保管されていたんだ。
生物とかっていうのかしら。キリスト教って聖人の体をきちんとミイラにして保管しているわよね。そうなんだぜ。そうやって彼女の体も保管されていたんだが、1937年に独裁者となるフランコ将軍は、ロンダにあった修道院から彼女のミイラを盗み出して、その手を枕の下に入れて寝ていたと言われているんだぜ。彼女の何に惹かれたのかはわからないけど、腕枕的なことかしら？それとも好きな人の写真を枕の下に入れると夢で会えるみたいなおまじない？1975年に終身国家元首のまま亡くなった時には、その右腕を掴んだままだったという話もあるし、何かその体や彼女の生き様に魅力を感じていたのかもしれないな。フランコさんに直接聞くこともできないんじゃ真相がわからないわね。一体何が彼をそんなにも聖テレサに引きつけたのかしら？ 3. ヨハネの生首。三つ目はヨハネの生首だ。ヨハネって名前は聞いたことあるけど、どんな人物だったの？ヨハネは聖人であり、十二使徒の一人。キリストによって特別な伝道の使命を与えられた十二人の使徒の一人ということだ。かの有名な最後の晩餐でキリストの左隣にいるのがヨハネだぜ。ペトロ、大ヤコブと共に最高位の弟子で、十二人の中では最年少なんだ。最高位で最年少ってアニメみたいな設定ね。彼はガリラヤの養子ゼベダイとサロメの間に生まれた子で、ヤコブ兄弟と一緒にイエスの招きで弟子になったんだ。有能な説教者として重要な役割を果たしていたと言われているな。ということは、そんなに超すごい人物の頭とか、最高に大事にされるべきものってことじゃない。その通りなんだぜ。ただ、洗礼者ヨハネの首は実は世界にいくつか存在している。え？ヨハネの首は一つでしょ？でも、事実、いくつかの伝承が信じられているんだぜ。何そのベルリンの壁は世界中に流通しているものを全部合わせると、元のベルリンの壁よりも大きくなっちゃうみたいなやつ。ヨハネが生きていた時代なんて、とんでもなく昔のことなわけで、首がある正確な位置なんてわからなくなってしまっても無理はないんだぜ。しかも宗教が関わってくるとなればなおさらだ。それは確かに難しい話だわ。例えば、イスラム教徒はシリアのダマスカスにある、ウマイヤドモスクの中にヨハネの首があると信じているんだぜ。その一方で有名なのがフランスアミアン大聖堂のカテドラルにある首だ。結構露骨に頭蓋骨ね。知らないで見ちゃったらちょっとびっくりするかも。これは13世紀の初め頃に第四次十字軍が、コンスタンティノープルから持ち帰ったものだと言われているんだぜ。それがきっかけでアミアン大聖堂が作られることになったんだ。当時のアミアンがしっかり経済的に潤っていて、裕福な商人たちから資金を確保できたというのも大きな背景ではあると思うけどな。でも、首を持って帰ってきたし、それを安置しておく大聖堂が必要だから、建設して安置しているって事実があるだけ真実味が増すわよね。それからヨハネの首に関する話で有名なのがサロメ。マルコの福音書によると、サロメはヘロデ王の前で踊りを披露し、それに感銘を受けた王がどんなものでも褒美をやると言ったんだ。サロメさんは何を所望したのかしら？ヨハネの首だぜ。え？褒美がすごい人の首？さすがの王様でもそんなの渡せないでしょ？王様も面食らったみたいだが、約束は約束だからな。渡しちゃったの？しかも何がすごいって、この話はまだヨハネが生きている時の話なんだ。ヘロデ王は衛兵を仕向けてヨハネを殺害し、その首を約束通り褒美として与えた。なんて話まで残ってるんだぜ。ヨハネさん不憫すぎるわ。とばっちりもいいところじゃない。そんな様子を表したのが、カルロドルチのヨハネの首を持つサロメという絵画だ。この首がアミアン大聖堂のミイラの首かと思うと、歴史の数奇さを感じるぜ。できればサロメさんの一連の話は創作であってほしいけど、ヨハネの本当の首がどこにあるのかは気になるところだわ。アミアン大聖堂の首が本物なのか、それとも？ 4. シエナのカタリナの頭部のミイラ。次はシエナのカタリナの頭部のミイラだぜ。頭部のミイラって、体はないってこと？ああ、ミイラになっているのは頭部だけなんだが、どうしてそうなっているのかはまた後で詳しく説明するとしよう。すごく気になるわ。シエナのカタリナは14世紀のローマに生きた出家した女性で、その精神と博愛、知性の深さは当時から卓越している人物だったんだぜ。年齢はまだまだ若かったんだが、ローマ法王のグレゴリウス11世と文通するほどだったんだ。女性への教育とかってあんまり拡充されてなかったでしょうし、その時代に世の権力者と文通できるとか、とんでもない女性ね。しかも、彼女はアビニョンにあった教皇庁をローマに帰還させるべきだと説き、イタリアの平和のために教皇庁はローマにあるべきと主張したんだぜ。法王に物申せるのは凄すぎるけど、人々のためにってここまで言えるのは尊敬に値するわ。だが、
グレゴリウス・ナキアと、ローマ法王朝とアビニョン法王朝で対立が発生。教会大分裂が起こることになってしまうんだぜ。まあ、アビニョン側の人たちからしたらローマに返したくはないわよね。それから、晩年の彼女は厳しい禁欲、極端な断食のために弱っていったんだぜ。1380年には水を飲み込むことすらも難しくなってしまって、最終的には下半身の麻痺を伴う重い脳卒中を患いなくなっていった。33歳の若さだったな。そこまでしなくてもと思ってしまうけど、逆に考えればそこまでかけられるものがあって、それに命をかけたんだから、なんというか精神的には満たされていたことを願うわね。さて、どうして頭部だけがミイラにされて今に伝わっているのかだが、シエナの市民にはカタリナの遺体を所持したいという望みがあった。それなのに、頭部だけしか持ち帰ってないのね。人々ももちろん全身持ち帰れるならそうしたかったんだが、人一人をローマから密かに持ち出すのは無理だと悟り、せめて頭部だけはと、切り離して袋に入れ持ち出したんだ。それは、さすがにバレるんじゃないかしら？ローマ城を出るときに、当たり前だが衛兵に呼び止められた。そして袋の中身を改められることになってしまったんだぜ。お城の警備としては非常に正しい反応だと思うわ。シエナ市民は、カタリナが少なくとも、体の一部でもシエナに帰りたいと思っていると信じて疑わなかったから、カタリナに自分たちを助けてくれと願ったんだぜ。いやいや、袋の中を開けられたらさすがに終わりでしょ。人の頭なんて見逃すわけがないじゃない。衛兵が袋の中を確認すると、出てきたのはなんとカタリナの頭部ではなく、たくさんのバラの花びらだったんだぜ。そのまま、シエナに帰って再び袋を開けるときちんとカタリナの頭が入っていたそうだ。何その話。カタリナも本当にシエナに帰りたがってたってことよね。この奇跡から、聖カタリナの絵にはバラを手にしている者が多いんだそうだ。そして、白浮かした頭部と親指がシエナの聖ドミニコ大聖堂に安置されているんだぜ。ところで頭部以外はどこにあるの？ローマにあるサンタマリア・ソプラ・ミネルバ教会に保存されているぜ。城の衛兵をかいくぐった奇跡も気になるし、信仰に生きた聖人って、本当に不思議な力を手に入れるのかしら？それとも、シエナに帰りたいという強い思いが成したことなのかしら？どちらにしても不思議だわ。5. 伝説のダイヤモンドコイヌール。最後は伝説のダイヤモンドコイヌールだぜ。伝説のダイヤ？正真正銘のお宝じゃない。呪いの宝石とも呼ばれているけどな。呪い？呪われたダイヤでもあるってこと？そうなんだぜ。コイヌールは世界最古の宝石であり、かつては世界最大のダイヤとも言われていた。現在はロンドン島で展示されているんだぜ。そんなに大きいダイヤモンドなの？105カラット、重量にして 21.6g だ。ダイヤの産地としても有名なインドで発見されたものなんだぜ。だが、これがいつ発見されたのか具体的なことは判明していない。気づいたらあった呪いの宝石とか怖すぎるんだけど、捜索だったら掘り出した人もどうにかなってるやつじゃない。というか、そもそも呪いの宝石なんて何がきっかけで言われるようになったの？コイヌールはもともと、インド南東部にあったヒンブ王朝、カーカティア朝の王様の所有物だったんだぜ。11世紀初頭から14世紀初頭にかけて存在していた王朝だな。その時代にすごく大きいダイヤモンドなんて出てきたら、ほぼ間違いなく王族の手に転がり込むわよね。そこから、王様によって寺院に寄贈され仏像の目にはめ込んで飾られていたんだが、いつしか盗難に遭い、紛失してしまうんだぜ。その後、盗まれたコイヌールは、インド各地の王の手を渡っていくことになるんだが、どの王様のところにも長居はしなかったんだよな。なんだかその辺も血が流れてそうで恐ろしいわ。ところで、どうしてインドにあったものがイギリス所有になってるの？きっかけは1849年だな。インドの宿王国とイギリスの東インド会社で戦争があったんだが、その時に、東インド会社が宿王国の王から奪い取った形になったんだ。それ以降、コイヌールは東インド会社の所有物になり、当時インド帝国の女帝でもあったビクトリア女王に献上されることになったんだぜ。そういう背景があったのね。そんなコイヌールだが、大昔から男性が所有すると不幸になると言われている。かつて寺院から盗難された後も、いろんな王侯たちが所有しては、すぐに手放すことになってしまっているのがその証拠だぜ。まあ、そもそも盗難自体が真実かどうかわからないんだけどな。でも、その後はイギリス王室のビクトリア女王に渡ったわけだし、不幸が訪れることはなくなったということになるのよね。それ以降も、イギリス王室の女性の間で引き継がれているんだぜ。うん、それが平和だと思うわ。呪いなんてないとは思うけど、万が一ってこともあるし、インド各地の王様たちの元を転々とし、最終的にはイギリスのビクトリア女王のところにたどり着いたコイヌール。
それは、今でもイギリスにあるし、実際に見に行くこともできるんだぜ。まあ、所有はしてないわけだし、見るくらいなら大丈夫よね。ロンドンの観光名所としても有名な、テムズ川の岸にあるロンドン塔で展示されている。1851年に開催された万国博覧会で展示されていた時は無ガルカットで、ダイヤモンドでよく見るブリリアントカットではなかったんだが、その後、アムステルダムから招集された職人の手によってブリリアントカットが施されたんだ。つまり、今はブリリアントカットになったコイヌールが見られるわけね。ちなみに、宝石そのままじゃなくて、王冠に取り付けられた形として展示されているぜ。めちゃくちゃ大きいダイヤのついた王冠とか憧れよね。それが呪いとか曰く付きの宝石だっていうのはちょっと引っかかるけど、見るだけなら害はなさそうだし、一回くらい生で見てみたいわ。まさか本当に呪いのダイヤなんてあるとは思わないけど、それにしてはあまりにも偶然が重なりすぎているようにも思うし、そもそもそれだけ大きなダイヤの原石を発見しておきながら、掘り出した人も不明なままだし、いろいろと気になる箇所は多いんだよな。いつか、何かの書物で出てきたりしないかしら。実はあれを掘り出したのは私で素敵な記述。ところどころガチで謎な部分があるのが一番怖いと思うわ。ともかく、今後間違っても男性の手に渡らないことだけを願うわね。さて、いかがだったかな？やっぱり古い時代の話になると不明点も多いわね。特に今回話したくらいの時代って、話は伝わってるけど真偽のほどは不明だし、ちょっとずつ情報が足りないとか多いじゃない？わかりそうでわからないのが一番もやっとするよな。今後、調査に進展があればいいと思うけど、今回紹介したのは全体的に難しそうだぜ。これはもはやタイムマシンを完成させるか、平行世界を移動できる能力とかを完成させないと解決しないかもしれないわ。私が生きているうちに可能になったらいいわよね。というわけで、今回の動画はここまで。動画が面白かったら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。